力と力のぶつかり合いに神輿は左右に激しく揺れます。攻防戦の末お宮出しになると全員揃って下馬場へ向かい、呼吸を整えて十文字に向かいます。十文字で神輿を揉んで当番町の町庭に向かいます。かつては十文字の真ん中に丸太を立て、その丸太を中心に四方の各町内の入り口に神輿を担ぎ入れ、それを十回繰り返しました。これを十頭巡りと言います。天狗は神輿の先導役、露払いの役割をします。頭についている麻は安産無病息災に御利益があると言われ、天狗が来るとみんなが麻をもらいました。神輿が当番町の町庭に入り、祭典を行って休憩を取ります。それではここでもう一度昭和23年の祭事規定を見てみましょう。3日目の午後から4日目にかけて、神輿は表町をすべて渡御していることがわかります。これを町渡りと言い、現在の祭りでは省略されています。今ここの掛け声は、おいっさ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 おりゃっていうのが今ここの掛け声ですが、町渡りの場合はさあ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 おいっさおいっさおいっささあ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 おいっさおいっさ、このちょうど宇治戸、各宇治の角へこう斜めに入っていったんです。まっすぐじゃなくね、うん、こう各宇治の角角をずっとだから道路いっぱいにこの町渡りが良くて、他から相当見に来た。神輿もきれいになりますから。町渡りは表町だけでなく当番町の裏町も回り、また4日目には蘇我神社が最初にあったといわれる宇婆賀の天のっぱらへも渡御しました。休憩が終わると十文字を通り神社へ向かいます。昔神社入り口の手前には石橋があり、神輿がここを通過するとお宮入りとなりました。現在は宮田屋商店の前がお宮入りの場所になっています。しかしお宮入りの時も当番町でない組が神輿を押し返します。神輿の担ぎ棒が回され進路を変えられると、もう一度十文字まで戻り、息を整え再びお宮入りに挑まねばなりません。
ようやくお宮入りとなると、神輿は下番場を回り境内に入ります。社殿を右回りに三周します。三周目は高もみといって、神輿を高く掲げて回ります。社殿を回り終えると、旅はだしのまま拝殿に上がり、神輿を納めます。合図の太鼓が鳴らされて祭りが終わりとなります。最初は本当は嫌だったんですけど、思うと結構面白くて、やり方とかいろいろ周りの人がこう怒りながらでも教えてくれるんで、ああこうやって昔は持ってたんだっていうので、あそういうのなんか伝統ありますよね、そういうのがなんか身近に感じたっていうのが一番印象に残りました。楽しいのも今の言ったようにみんなと混じって、まあ、綱引きのようなもんですか、運動会といえばそのような感じで楽しくワイワイと揉み合って、これはまさにその担いだものじゃないとわからないんで、やってみるとその頭が本当に真っ白になってきて、もうストレス解消にはもう最高だと。ふんどし姿が嫌だというもので、なかなか若い人が参加する人数が少なくなってるんですよね。だから裸神輿にあんまりとらわれないで、まあ、いろんなスタイルで神輿を揉んで神様を奉ればいいんじゃないかと。で昔、神輿を担いだ後もみんな周りの人が迎えててご苦労さんって言ってたらしいんですけど、やっぱ今なんかその帰ってみますと誰もいなくて、静まり返った道をコツコツと歩いて帰るっていう感じなんで、その周りが盛り上げないと絶対若者も多分やらないと思います。有名になるっていうのは変ですけど、茨城県でも有名、全国でも有名なおみこしってなっていけば、どんどんその若者が入ってくるんじゃないかなと思います。まあ、昔みたいにできなくとも、もう少し綺麗なおみこしの担ぎ方でもやってね、あれするともっと見物人が多くなるんじゃないかと思いますけどもね。だからまずはやっても、まず揉んでもらうということが一番いいんじゃないかなと。それからはうちの息子らの時代でどういうふうにしたらいいのかを考えていってもらえば、それでいいんじゃないかなと思ってますね。300年以上にわたり受け継がれてきた大宮の祇園。私たちの生活が急速に変化している中で、祭りの伝統を守り続けることは難しいのかもしれません。しかし、かつての祭りの姿や神事の意味、祭りに携わる人々の心を知った上で、未来に何を残し何を伝えるべきなのか、何を新しく取り込んでいくべきなのか、これが今後の祭りを考える上で大きな鍵となるのではないでしょうか。